ワンタッチ装着とベルト通しの2通りの装着が可能。使いやすさを追求した職人向けスチール工具差し。ワンタッチ装着に有効なバネ工を背面に使用しています。ベルトが入りやすいよう切り込みを入れており、ストレスフリーでベルトの装着が可能です。ベルト装着部には返しが入っており、一旦装着するとベルトが抜けにくいよう加工されています。ガシガシ動かしても抜け落ちることはありません。正面と背面の溝同士がベルトとの接地面を増やし、ズレを最小限に抑えます。ワンタッチ装着でもしっかり固定させて使用が可能です。ベルトを通して装着したとき、背面プレートの凹凸で本体とベルトが水平になるよう設計されています。安全ロープ装着部はシャックルが自由に動けるよう丸カンの形状を採用し、両側にスペースを作ることで右・左利きの両方に対応。商品の軽量化にも効果的です。